なんだあれは。誰か誰か、おまわりさん。一体ここで何が。憎い、みんな憎い、あのあやかしが今回の騒動の原因みたいですね。だいぶ獣に落ちかけているようですが。あ、見たまそっくりのあやかしさんです。謎の大明寺さんもいます。迷える悪の魂よ、おとなしく退散するがいい。そんな攻撃じゃ消えやしないよ。ただの雑魚じゃないな。かなり汚れに侵されてるみたいだからね。大丈夫ですか。御霊たちも手伝います。必要ない、部外者は下がっていろ。そうはいきません、主、お願いします。これは素人同然の貴様たちが出る仕事じゃない。こっちだってプロです。御霊の主はとんでもない力の持ち主なんですよ。どんな奴だって聖霊には勝てないと思うけどね。おっと、向こうさんは長話を許してくれる空気じゃなさそうだよ。足手まといは下がっていろ。あやかし大使は遊びじゃないんだ。私たちの戦いを見ているという。ヒジリは本物の天才だからね。三日月の神よ、私に力を。あなたには不幸をあげる。今宵も狂った月だね。ヒジリ、容赦ないね。悪に容赦などは不要だ。徹底的に滅ぼすのみ。ひどい。あそこまでボロボロに叩きのめさなくてもいいのに。覚悟はいい。ここまで世間に迷惑をかけたからには。罪を償ってもらう。いや、
僕の邪魔をするなと言っただろう。あやかしの前からどけ。浄化の邪魔だ。もう少し優しくしてあげてもいいじゃないですか。ねえ主。陰陽師の仕事は浄化だ。余計なことを考える。そんなことを言っている間にあやかし逃げちゃったけど。くそ、追いかけるぞ。主、御霊たちも追いかけましょう。なぜ貴様たちまでついてくる。大勢で追いかけた方が捕まえられる確率が上がるじゃないですか。大した訓練も受けていないような連中にうろちょろされるのが迷惑なんだ。確かに主はピヨピヨしか言えない初心者ですけど、でもそんな主をバカにするなんて許せません。なんですか、その責めるような目は。御霊は褒めたんですよ。ひよこって可愛いじゃないですか。ひよこを戦場に連れてくると。まあ鶏じゃないと生き残れないかもね。鶏も弱そうですが。無駄な言い争いをしているうちに見失ったぞ。とにかく貴様たちはここから去れ。早く安全地帯まで避難しろ。あの人たち行っちゃいましたね。協力した方が早く見つかるでしょうに。主、こっちはこっちであやかしを捜索しましょう。悲鳴や騒ぎが聞こえる方に行けばきっと見つかるはずです。もっと走って走って。獣、ちょっとそこを通していただけませんか。なんて頼んでも無理ですよね。こんなところで手間取っているわけにはいきません。サクッと倒してあのあやかしを見つけに行きましょう。主なら簡単に浄化できますよ。御霊が保証します。来ました。主、頑張ってください。土の神よ、私に力を。今宵も狂った月だね。あなたには不幸をあげる。土の神よ、私に力を。それが本気か。今宵も狂った月だね。グルルルルグルルルル。半分くらい飲まれた時はもうダメかと。主もだいぶお勤めに慣れてきたようですね。この調子ですよ。あのあやかしなかなか見つかりませんね。暴れた跡はいっぱい残ってるのに。気になることがあるんです。今回の獣は
レイさんの時より強い力を感じます。おそらく原因となっているあやかしが強力だから獣も強くなっているんです。急いであやかしを追いかけましょう。って言ってるそばから強そうな獣が。たとえ強力な獣であろうと主なら大丈夫です。ちゃっちゃとやっつけてあやかしを追いましょう。の神よ、私に力を。それが本気か。今宵も狂った月だね。あなたには不幸をあげる。あなたも私の歌を聴いてみ。
も狂った月だ。それが本気か。あなたには不幸をあげる。より先に捕まえることができました。やりましたね、主。あやかしを捕らえることはできましたが、せめて話を。憎い憎い憎い。これじゃ足りない。もっと力を、毛の力を。わあ、せっかく捕まえたのに逃げられちゃいましたよ。早く追いかけましょう。毛の力とつぶやいていましたね。もしかしてあのあやかし、自ら望んで毛の力を取り込んでる。どうしてそんな無茶なことを。きっと何か事情があるんですよね。力を求めるだけの理由が。それを突き止めて解決してあげないと、本当の意味で事件を解決したとは言えません。主、目つきが変わりましたね。御霊と同じ気持ちなんですね。主を御霊の主に選んで正解でした。さあ行きましょう、主。あのあやかしを、彼女を救いに。